はい、どうもミニマリストのたかしです。本日もご視聴ありがとうございます。このチャンネルでは30代男性ミニマルな暮らしを大きなテーマにですね、節約そして生活習慣に役立つことや商品のレビュー等ですね、そのあたりをお話ししていっております。本日はですね、電子レンジさんを断捨離しましたということでお話ししていきたいと思います。結論一応お伝えしておきますと、私的には問題ないかなというところに至っております。では行ってみましょう。はい、では断捨離をする理由に関していきたいと思うんですけども、3点ございまして、まず断捨離の理由1点目なんですけども、これが2ヶ月ほど使用していないということですね。直近の2ヶ月になるんですけども、私の場合は、パックご飯ですね、パックご飯をこう温める目的でほとんど使用しておりました。他は特に特別料理をするっていうことはないので、本当にパックご飯を温めるっていう用途がほとんどですね。で、それすらも最近はしてなくてですね、温かいこうパックご飯を家で食べるっていうこともなくなってましたね。はい、というところでございます。はい、はい、では断捨離の理由2点目なんですけども、こちらが常温で食べるのが好きになったというところですね。はい、これはですね、以前に出している動画でショートスリーパーをしているっていう動画があるんですけども、それによってっていうところがなんとなく関連しているような気がしていて、こうあまりこう、ジャンキーな熱い食べ物というか温かいスーパーの惣菜コーナーやお弁当ですね、でスパゲティとかね、なんかそういうものをこう特に好まなくなったというか、逆にそういうものを買ってきたとしても全然常温のまま食べるのが好きになったというか、なんかあんまりね、こう胃にダメージがいかない方がなんかショートスリープをしている場合はなんか合ってるような気がしてますね。はい、で、断捨離の理由3点目なんですけども、3点目ですね。はい、綺麗を保つのが面倒だっていうところですね。はい、私の場合は本当に面倒くさがりなので、あれを掃除するっていうのが結構面倒くさいんですよね。はい、で実は見とこうかなと思うんですけども、これがね、こう前開きなんですよ。見えるかな、前開きで、しかもフラットな、お皿のあるタイプじゃなくてフラットタイプ、お皿のない、全体的にこう温度が行き渡りやすい、掃除が楽なタイプですね。なので全然楽なんですけど、私の場合はもう面倒くさいですね。はい、では、断捨離の理由をお伝えしていったんですけども、メリットに関してお伝えしていきたいなと思います。はい、メリット一応2点あるんですけども、まずメリット1点目が台所が一気にすっきりしたっていうところですね。はい、これに関しては本当に大きいですね。ミニマリストの私にとってはかなりこう大きな一つかなと思うんですけども、台所のどこに設置していたかというと、こう冷蔵庫の上に設置しておりまして、そういう方多いと思うんですけども、その場合って結構なこう高さになるじゃないですか。でそれの、電子レンジをさらに上に物を置きたいってなると、届かなくはないんですけど、ちょっとこう手をグッと上げないと僕の場合届かないっていう状況で、特にこう身長の低い方なんかにとってはその上のものは見えないみたいな状況にもあるかもしれないですよね。それが基本的にはなくなるので、冷蔵庫の上に物がしっかりこう、置けると言ったらちょっと良くないですが、置いても問題ない、はい、
なのでかなりこうキッチン周りですね、台所の周りが一気に整理整頓しやすくなるというところですね。で、配線も一つ減るっていうのが大きなポイントで、まあ、電子レンジにももちろん電源がいるので、その電源配線がなくなりますので、こうかなり見た目がすっきりしますと。まあ、高さのあるものですので、こう高さがあるものがなくなることによって部屋ってすごく広く見えます。はい、そういうところがあります。でメリット2つ目なんですけども、掃除が1つ減ったというところですね。はい、これは先ほどお伝えした断捨離の理由の3つ目に当てはまるんですけども、まあ、綺麗なものを保つのが面倒くさいとの一つに電子レンジあると思うんですけども、まあ、そちらの掃除をもう私は基本的にはしなくてよくなりますので、掃除が一つ減りますというところです。はい、では、デメリット言ってみたいと思うんですけども、まあ、デメリットは単純に温めれないというところですね。まあ、当たり前のことなんですけども、温めれないと、まあ、あれだったりこれだったりができないっていうことになりますかね。まあ、料理をかなりこうしている、自炊を家で3食自炊だとかいう人にとってはね、かなり必須なものなのかもしれないんですけどもね、はい、温めれないというのがデメリットになってきます。まあでもそうですね、私にとっては本当にパックご飯しか使ってなくて、まあ一つ思い出しました、パックご飯とコンビニで買ってくるハンバーガーですね、そのあたりを温めてました。でもそのあたり結構食べなくなったので、はい、というところでございます。はい、いかがでしたでしょうか。今回はついに電子レンジを手放すというお話をしてきたんですけども、まあ家の中でね温めれないっていうのはちょっと不便な気もしてるんですけども、まあこの2ヶ月使ってないっていうのと、まあ宅配系ですね、 Uber Eats さんに代表される宅配系がやっぱりもうかなり進化しているので、まあ、どうしても食べたい時はそういうものを利用するとか、でコンビニなんかでもね近くにあるんですけども電子レンジ置いてますんで、そのお弁当、あったかいお弁当食べたくなったとかですね、そういうものはもうその日のおうちに買ってきてチンして、でそのまま食べるという流れが個人的に合ってるかなと思いまして、はい、スーパーなんかにもね最近ではもう電子レンジついてますよね、かなり。まあ、そういうあたりですねを利用して、まあ、家で特別こうわざわざ電子レンジで温かいものを食べなくても、特に私の場合は常温で食べるのも好きになっているので、まあ、そういうところを選んでいこうかなと思ってます。はい、で私の場合はこう温かいものを摂取する場合はこう、まあ、電気ポットですね、こういうお茶を、今お茶を温めたのを飲んでるんですけども、お茶温めたりとか水温めたりとかで、お味噌汁ですね、お味噌汁よく飲むんですけども、まあ、そういうのは全然毎日こう摂取できているので、結構それで十分かな、あったかいものに関しては、まあ、基本的には電気そのポットですねを利用して温かいものを摂取して、で冷たいサラダ食べたりとか、はい、お刺身食べたりとか、はい、で常温のなんかおかず食べたりとか、全然そんなんでやっていこうかなと、家の中でねそういう形でやっていこうかなと思ってます。はい、はい、ではこういう形で締めたいと思います。はい、もしこのチャンネルが良かったと思う方はぜひチャンネル登録と高評価ボタン何卒よろしくお願いいたします。ではまたお会いしましょう。